ここで新企画、裸のクリームシチュー、何？今回は僕たちのことを丸裸にするような質問を視聴者の皆様に募集したので、それに答えていきましょうと、質問コーナーね、要はなんか裸のクリームシチューみたいな視聴者からのタイトルでごまかそうとしてるけども、視聴者からの質問コーナーってことでいいのね。そう、簡単に言っちゃうとそうなんですけど最近一番カリカリしたことは何ですか？カリカリ、今あんま言いたがないよ、あんま言いたがないんだけど、もうカリカリぐらいじゃない、怒鳴ったのはあるね。え、珍しくない？正直言って、カリカリ、 俺が怒鳴るのはまあ本番ぐらいじゃん。確かに 裏で裏、おお、それはすごい、まあ、とある番組としか言わないけれども、とある番組でゲストがこう出てきたわけよ、で、出てきて、そう出てきたからさ、こっちとしてはさ、あ、どういうご関係なんですかとか、ほら、ね、なんかこうエピソードありますかとか、いっぱい話聞くじゃない、それは、ただ出てきてすぐぐらいにフロアで言ったらさ、ありがとうございました、時間ないですみたいなことを出すわけよ、そんなわけにはこっちの論理としていけないじゃん、こうわざわざお越しくださった人ちゃんと丁寧にしないと、でもそのフロアディレクターがずっと こうやってるわけよ、で上と出してますこんなしてるわけよ、ずっと出してますって言うから、このクソガキと思ってさマジすごいな、もちろん見えてんだよ、ね、あのもうお時間、もう時間がありませんとか、お帰りください、でもそんなわけにはこっちはこっちで行かないから、まあ、一応ちゃんとこう、ね、触って、で終わって、収録終わってマネージャーにちょっとそのいわゆる責任者、ちょっと楽屋呼べって言って、あ、終わった後に、ああ そのフロアとかじゃなくてね、その総合演出みたいなのを呼んで、で別に怒るつもりなかったわけ本当に、いや、まあ、あのフロアのあいつのあの表情だけどなぐらいの感じで言おうと思ったわけ、そのプロデューサーもさ、一人さ、そうそう、あ、なんかお呼びでしょう、あ、僕もよろしいでしょうかって言うから、あって言って、で楽屋閉めて、なんだろうね、なんか顔見てたら腹立ったのかねえ、そこにはいないんだよね、そう、当人はいない、当人はいない、そう、責任者がいるわけ、腹立ったんだろうね、お前どういうことだよお前うわ、もうバリガチじゃん、バリガチガチ切れで、俺そんなことで怒ったことないじゃん、スタッフに、いや、それでイライラはしたことはあっても、呼び出して怒鳴るはない、はないじゃん、そら、ないけど、向こうが態度悪ければ別だけど、お前まずあのフロアのあの表情やめさせろと、ね、あのバラエティのスタジオの空気に影響すると、お前、こんなしかめ面のやつがいて出してますとかっていうのはね、影響するし、いいか、そもそもな、あの企画、これぐらい初めての企画なら、今怒ってないよ、その時の再現してるんだけど、ね、あの企画ね、初めての企画なら分かると、でも何回もやってるよな、ってことは大体これぐらいの時間がかかるっていうのは分かってるはずだと、なのに時間がないですよ、そう、お前らの時間読みが悪いんだろうが、何こっちのせいにしてんだお前俺らって言って、すいませんで、まあまあでも時間としては4、50秒1分いってないかぐらいの感じ、でまあまあ俺もまあちょっと俺怒るつもりなかったんだよなってふっと我に帰ったから、我々俺もな、今ちょっと感情的になったから怒鳴ったけれども、でもな、そのお前ら気をつけろそこはっていうような話はした、だからイライラとかカリカリじゃない、ブチヒレいや、そしたら別にその俺はね、言ってないフロアディレクターが2本目の時に「さっきすみませんでした」と、ああいやいや、なまあまあ君だ」そんなだった最初いきなり、こんぐらいそのあの当人には俺怒ってないから、えその当人じゃない人にはどんくらいだった、お前さこらっ当人でいいじゃん、だったらいやでもそいつはね、上から言われてる板挟みの立場っていうのが分かってるから、いやいやいや、俺ももう出してんですけど言うこと聞かないし、でもこっちには出せって言われてるしっていう立場が、いや、あの分かると、君の立場がな、板挟みになってるのは分かるんだけど、ここの眉間にしわ寄せてあの表情やめな、な、あのバラエティの空気であれ本当に波及するからやめろと、で、あ、すいませんでした、まあまあいいんだけどって言って、まあ俺に謝らなくていいと、総合演出に謝れと、君のせいで俺がどなったからいう話をして、それはすごい話だな、だから本当俺この業界入ってその内容であんな怒ったの多分初めてかもしれないな、その内容に関することでは、
まあそうね、俺が一回見てるだけでもあれはね見たけど、違う番組のプロデューサーに怒ったのは見たけどあれはあれもあいつが悪いもんなでもあれな、なんかそう俺のね、うん、僕が結婚した時の話ですけどね、結婚しておめでとうっておめでとうございますって入ってきて、上田さんも同じ学科だからいて、俺トイレに行ってたんだよ、おめでとうございます、おめでとうございますっていうかどうかちょっとわからないですけど、いやね、まあわからないですか、本当に望んでた結婚か僕はちょっとわからないんで、僕も結婚してないんで、ええ、いやそんな周りくだいこと言わなくていいじゃん、おめでとうだけでいいんだよみたいな、いやいや分かんないですか、これからね、本当はもしかしたらいや失敗するかもしれないっていうのもあるし、分からない、こればっかり僕分からない、すいません、いやだからいいの、そんなのおめでとうの一言でみたいなことを言ってた時にトイレから帰ってきて、俺もその冗談のやり取りをしてるから、何ってなるから、いや違う、おめでとうって一言言えばいいのに、いやおめでとうと言った方がいいんでしょうか、 どっちなんでしょうか、分からないんでしょうっていう、なんでだよって上田さんが言って、今後ねどうなるか分からないので、まあ、僕も経験がないからすいませんとか言ったら、おめでとうでいいだろうかこんな時はおめでとうでいいだろうか、お前なんでお前誰がお前その先のことまで考えて、お前そんなこの先のことを考えたら分からない、バカかあすいませんすいません、その人は番組の打ち合わせのシーンに来てるから、すいません、あ今日なんですけど、今日とか関係ねえんだよ今日の収録とか関係ねえから、おめでとうでいいんだよマジで自分が結婚できねえからって関係ねえだろだで、まあこっちも俺冗談で振っただけさ、いやもうそう真面目だからそういうのだけ許せないからカリカリなっちゃったのよでもまあ俺もね言っちゃったしなみたいな感じで、そう独身だからか、そうか、この人頭おかしいな、もう女性の気持ちなんか分かんないやんとか言って、なんかでもそんなどんなフォローしたってずっともう貧乏スライドってああみたいな、で打ち合わせが始まっても、はいはい、いつも通りだろみたいなになって本番を迎え、じゃあその前にね、いやじゃあちょっと打ち合わせ、いや打ち合わせとかじゃねえんだよお前な、そんなやつがいい番組作れると思ってんだろあそれはあそれがあったか、お前人の気持ちも分かんないやつにいい番組なんか作れるわけねえだろうが、何が打ち合わせなんだよこれが入りました、すいません視聴者の皆さんすいません、それが入りましたでもほらそれは内容どうこうじゃない、まあそうか、今回そう内容であんなどなったのは本当初めてかもしれない、あ確かに見たことないね、あそれに、いやそこまで怒ってないけど、お前も一回怒られたもんな、えあの初回ニュークリーム初回な、うわ下ネタ、そうそこまでのマックス怒ってはないけどな、どの程度どれぐらいあったかな、お前らな舐めてんのか、考えろちゃんといやぐらいの、いやぐらいのじゃない、ぐらいのじゃないぐらいはなかなかリアルな、あれださ、そうぐらいのいやいやレベル高いですよなかなかレベル高いですよじゃあまあ言わされたけど、あの時悪かったなそんなもう数年前だけどお前どうしてんさ、これはちょっと言わなきゃぐらいの感じになった時に、いやだからもう長期戦になってるもんね俺の場合ね、前ほらある時絶対にしないでくれっていうようなことをしちゃったことがあったじゃない、だからもうそこからだからもう話しかける、挨拶はするけど話しかけるでも喋らないっていう、えもうひたすらずっと、そりゃそっちの方が嫌だよな無視っていうのはおはようございますって言って、無視じゃない、おはようございますっていうのはおはようございますってな、あれ見てました、このあれ見ましたってこと、まあ見ました、このくらいしか返せないってこと、でも絶対にそのヘラヘラしてなんか、はいはいとか前みたいには喋らん、ずっと、そうですね、はい、そうですね、もう明らかに向こうはなんかおかしいなって分からせるような感じをやってたの、したらそういうのも良くないと思ったのかなんか分かんないのか、親睦会みたいなのがあったのよ、でその親睦会でずーっと俺はそんな感じだったのよ親睦をしろ、親睦をみんなキャッキャッキャッしゃべってるのに「有田さんどうですか?」とか言ったら「僕はあんまないですよ」いつも喋んなくていいからっていうところまで喋る男がずーっと食べながら、そうっすね、あんまないっす、この店来たことあります、あんまないっす、ずーっとそれが1年2年ぐらいで、だけどそれがねまたちょっと
変な話なんだけど、うん、僕はその人、そのいわゆる演出の方、演出の方がやったかどうか知らない、それは、うんうん、そのリーダーのか、でもリーダーの責任かもしれないけど、うん、リーダーの人がやったのか知らないけど、俺はそのリーダーのせいだ、さっき同じように総合演出を呼んだように、うん、そのリーダーが結果的に OK 出してるから、うん、その人自体がディレクターじゃないかもしれないけど、この人のせいなんだと思ったから、うん、その人にずっとそういう態度を取ってたの、うん、なんだったら他のスタッフとかにおざんすとかなったのに、うんうん、その人だけはあいす、うんなんかなんとなくここら辺にいる3人に話しかける、あ最近なんか、うん、休みとかあるんですか皆さんとか言ってる時に俺だけ答えないとかやってたの。だからまあ俺はもうその方に嫌われてもしょうがないなと思ったわけ、うん、もう逆にはね、うん、だけどオンエアを見たらさ、うん、ちゃんとこっちが頑張ってるところは使ってくれてたのよ、うん、そう当たり前じゃね。いやだからそこに感情を乗せてなかったのね。俺はもろに態度出してるけど、うん、もちろん本番ちゃんとやるよ、うん、だから向こうは向こうで本番、俺は本番ちゃんとやる、うん、俺もちゃんとやるっていう感じの、うん、もうプロ同士になっちゃったんで、うん、もう要は裏で、うん、あれこうしてよこうしてよ、うん、今度あれさんこんなことしようさいなしでも、うん、ずっとただ、うん、でなんだったらえそんなとこまで見てくれてんのっていう編集までしてくれたの。こうなんかここまでちゃんと長く使ってくれてんだとか、うん、だからそれでだんだんなんかうわなんかすげえなと思って、こんだけ俺嫌な態度してたら普通俺が総合だったらあいつ腹立つな、まあ、切っちゃえと、ちょっと切っちゃえ、まあどっちか迷ったらね、うん、俺そういうことされたことあるから今まで、あそうある、俺が生意気と思われて、極端に全員カメラにこうやって一人ずつ一人ずつ一人ずつってこういう紹介の時俺のところでパーン切ってここだけって、マジか、俺だけ、もろにそういうことをする人がいてやられたことがあるから、ましてその人には俺嫌な態度取ってないの、うん、俺がただ切られただけで、俺はその人には完全に切られたからもうやられてもいいと思ってたんだけど、うん、ちゃんと使ってくれてたから、うん、もうだんだんなんかやばいなってなんかもう心の絆みたいなのができちゃって、できちゃって、でそれでだからその人がその番組を優待するっていう日があったわけよ、打ち上げが、はいはいはい、で夜中のもう三丁間になって酒も飲んで本当に喋ってなかったんだけど、一人ずつ挨拶って言って、いや本当に俺はすごく生意気な態度ばっかり取ってたのにいろいろあって、うん、でも、うん、ちゃんと使ってくれててみたいな話をした途端に俺涙がブワー出てきちゃって一生にもう一度だけ立ってただ一人ずつ挨拶で ありがとうございました、また違う番組のお願いしますとかいう感じの挨拶なんかでブワーって泣いちゃって、へえ恥ずかしい恥ずかしい、もうどんな時にも俺泣き顔とか見せなかったんだけど、泣いて本当になんかあれすいませんでした、ありがとうございましたってなって、そのさ、ことの発端から、うん、その涙までの期間はどれぐらいあったの？いやだからちょっとずつ雪解けあるにしてもやっぱ3年ぐらいあったんじゃないの？岡部どっちがいい？そうね、一回怒られて、なんか仮になんかちょっと間違えたことしたりするじゃん、うん、不快なことを、そう3年かかるのよ俺は、お前こらって1分で済むんだよ、うん、俺はね、その日だけで終わりだもんね、どっちがいい？そこから1分ぶち切れてるよぶち切る方号泣はないもんね、ないね、うん、いやでも悪かったら感情的になったって自分の非は認めるし、見た、さっき俺謝ったじゃんこいつらにもそれは 2、3年あこれも 2、3年後ぶち切れて3年後に謝る、うん、ならぶち切れられない方がいいわいだからいやその瞬間のドカーンは確かにないんだよね、もうそういうもうマジやられたってなってもうスパーンと壁作っちゃったんだよね、まあまあそれもわからんではないけどね、でもまあそれでもずっとモヤモヤするじゃん、ずっともやもや、そう収録行くたびにあいつ今日またいんのかとかってね、そう、もう俺それだったらもう今日のうちに片付けとこって、うん、俺は思っちゃうんだよね、もうその瞬間でこう今後気をつけてくれ、じゃあ俺が気をつけなきゃいけないことは気をつけるしぐらいでなんか次に行きたいっていうかさ、いやだからすごいと思うのはね、その人は俺がいつもさ、はい、あそうですねとか言うのに、うん、毎回話しかけてくる、うん、それがすごいね、その雑談もね、うん、確かにな、もうそんな話しかけていかない、普通はもうそんな態度取られたらもう、うん、もう無理かって言って離れときゃいいのに、必ず一通り全部話したら絶対こっち来て、うん、あれそういえばあれ見ましたとか言って、面白かったですよねとか、あそうですねあれでも結構俺さん好きなタイプのやつじゃないですか、そうですねこれで毎回よ、えらい今俺自分がそのディレクターの立場になってみたわけよ、うん、あいつあれ見ましたとか言って、俺はそうですね、すね見ました、あいつこのお店とかってよう何回からいらしてるんですか、
や、ないです。え、あじゃこの食べ物好きです？お前そうっす。お前これ。やばい、夢のコラボが実現しちゃうよこれ、夢のコラボが。チャンネル登録お願いします。プロレス企画で遠隔操作、桜坂インストール。あのレジェンドレスラーも登場。水曜夜。